ツボサカル。明日になったら忘れちゃうかもしれない。こんにちは。ツボビカル。あ、ツボはつくんですね。はい、ツボはなんですかね。日本語に。そうなんですね。難しいですね。言葉を覚えるのって。じゃあそれが簡単。お名前は？名前ひとみです。小野様。小野ひとみ様。それはアマル。アマダ。ナム。小野ひとみ。アマルナム。アマルは私の。ナムは名前。アマル。すごい。もう一度。アマルナム。小野ひとみ。アマルナム。スルタン。スーダン。じゃあ、ありがとうございます。ありがとうございます。ゆっくりご覧ください。